慎太郎どうする？慎太郎さん何やらせたらいいんだ。そう、その話を今日例会でしてて、ゲームラで。はいはいはい。僕って結局何をするんですかって言われて、慎太郎さんに。俺も知らん。とりあえず運営補佐ってことにしていけば何でもできるやろうと思って。むずいな、そう考えたら。なんかどっちかの通話に入ってもらって盛り上げてもらってもよかったかなと思ったけど、それ結局無理だもんな。うん、まあ予選が4グループかける3、合計12グループあるから、うん、それを割る3して1人当たり4グループ担当。無理か、物理的に無理や。ぐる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 回るように組もうかなと思ったけど、うん、なんかややこしいからやめました。何してもらおう。なんかその運営事務的なことも人増えすぎると逆にごちゃつくから、うん、多分前回通りでいいと思うし、はいはい、そうだね。どうしようかね、悩んでるのね。このままだとマスコットになってしまう。まあなんか開会式でなんか喋ってもらうとかそういうのはしてもらっていいと思うけど。ああいいねいいね、うん、マスコットにするか。マスコットキャラクター慎太郎って普通に解説はね、なんか前回ウルトアーツさんで2グループを3レース3レースするわけでやっぱちょうどよかったから、うん、逆に入れちゃうと難しいよね、振り分けが。そうだね、どこにどう入れるかちょっと複雑になっちゃいそうだね。まあシンプルにいくんやったら、例えば D グループをずっと慎太郎さん固定で俺と畑さんで、ああその ABC を、はいはいはい、いや無理やな、俺と畑さんが A と B やってる時に C が余って、ああまあできんことはないけど、結局、うん、例えば B を俺と畑さんで 3-3 やったとしても A と C が3レース3レースしかならんから、うんうん、なんかどっかを多くはしたくないよね。なんか全部平等に流したいから。そうだね、キシビションマッチは絶対にないです、先に言っとくけど。なんか俺とその運営側がマリオカートすることはない、とりあえず言っとくけど。うん、いろいろとブレちゃう、それしちゃうと。俺らマリオカートやりたいけど、まあ慎太郎さんじゃ、まあ、空いてるとこ人に見ててもらう、別に決めずに。いやだからそう、個人で勝手にミラーするっていう話したけど、うん、難しいな。俺ら二人が関与してないところを適当に。まあとりあえず開催まだ1ヶ月後やから、うん、まあのんびり考えたらいいかな。そう、なんか中途半端にね、投げない方がいいよな、雑用を。俺らが管理できなくなるから。うん。俺らがなんかもう抱えきれない量あるんやったら分担したらいいけど、全部抱えきれるから、前回やった感じ。ああ、なんかそうだね。前回、対戦落ちの人がちょこちょこいたから。うん。そういうのが発生したら、報告してくれるとか。まあでも多分慎太郎も配信撮るってなって、なんか配信映えするようにしてあげたいからな。うん、画面寂しかったらね、ちょっとね、悲しいもんね。そう、あー慎太郎さん主催で二次会マリカをいっぱい事前に開いてもらうとか。上の方でそうそうそう、でやってこいってああとか、このグループ適当に今通話入ってきて、そのレース間だけ通話入ってきていやレベル高いか、ハードル高いか、それ慎太郎さんへの喋ってきて、そんな毎回毎回しんどいか、さすがにしんどそう。いやまあでも慎太郎さん初で二次会マリカ、慎太郎さんも加わって二次会マリカとかやってもらうのが一番良さそう。まあね、まあ、当日はあとは何するか大事なのまず運営補佐やからな、別になんか運営のことを無理にやる必要はないから。なんか動画作らせるか、大会までに
一本動画作ってこいっつって大会始まる前に流す動画を。あー、なるほどね。いや絶対あかん、絶対あかん、パワーボだらけになる。あかん、めちゃくちゃおもろいけどな、パワポだらけもうカットフェードしかできないんだから。パワポ慎太郎動画見たいな、勝手に見たいわそれは自由研究夏休みの宿題やんけ自由研究おもろいな、自由研究動画作品。でも実際時期は夏の終わりやからね。それまでに一歩。まあとりあえず開会式の台本の中には入れとくわ。また台本作るし、うん、そうだね。まあ動画一本作ればその後慎太郎さんのチャンネルで動画投稿すれば作ったものも無駄にならないし。あら？どうも。あら慎太郎さん。なら。まだ話してるか気になってんで。慎太郎さんに何してもらおうかなって思って。ああ、僕のこと？そうです、そうです。本日何してもらおうかなって話。僕何でも従うんで。いいな、まあ。とりあえず準決決勝の時は、うん、もう観客席のミラーをしてもらおうと思って。観客のミラー？さあ、負けた人、はい、で準決決勝は負けた人がいるから。で、それは伊豆さんとか畑さんのミラーをしてる人をさらにミラーするってこと？まあ、一緒に観客席で盛り上げてくださいみたいな感じ。おお、盛り上げるか頑張ってまあまあ普通にその辺の人たち雑談してもらえば行くか違う何かを探すか。おお、でも結構観客って人多いからさ。まあそうだね、あんまり俺が喋りすぎるのもあれかなってのは。あともう一つ話題になったのは自由研究。え夏休みの宿題？そう自由研究動画一本作ってきてもらおうかな。あ、動画あ、誰が優勝するかみたいな予想みたいな。そう、あの慎太郎的優勝予想の動画を作ってきてもらって、それを大会の最初に流すっていう。ほうほう、大会の途中恥ずかしいな。でもなんかそっちの方が俺僕に向いてそうだな。マジ？うん、いや僕陰のものだからさ。いやもうパワポだらけになると思ってるけども。俺全部編集パワポと思ってもしかして。うん。青春。え、違うはず、合ってるよね。後日、慎太郎さんのチャンネルに投稿してください。そしたら、無駄になることもないんで。はいはいはい。はい。ご慎太郎さんに思いつきですけど。うん、はい。その慎太郎さん主催で二次会マリカが開いてもらって、慎太郎さん交えてなんか模擬をやってもらうみたいなものもなんかやってもらえたら、あ、補佐としていいかなってちょっと思ったりもしたんですけど。ここうわ、もう集まり会が終わった後とか。いや、もう練習で出会った。ああ、はいはいはい、なるほどね。はいね、みんなを稽古していってください。稽古の実力ないけどね、言うて親ぞ全然そんな毎日とか確実でとか言わないけど、週1とかでなんか暇な時集めてもらえる。結構求めるなでも週1やったら3回やからね、大会まで。うん、慎太郎さん結構暇じゃないうん、悪くしてますね痛いとこ疲れた